さてと、今回はインポスターですね。皆さんこんにちは、ナミネリツです。プレイヤーは主の蓮様です。主に代わりプレイ解説していきます。ここは無難にフェイクタスクから停電していきます。相方のインポスターがキルしてくれたらラッキーくらいに考えてます。キル対象がいない。スケルドは狭いのでできるだけ端でキルを狙いたいところ。おや、なるほど、キルを取れない状況か。仕方ない、このターンはキルを取らず白を取りに行こう。インポスターで重要な要素として視認情報をいかに撹乱させられるかというところ。通常の人狼と違い、死体が必ずマップ内にある限り、そこを通った人物、移動可能な人物、位置的に可能な人物と容疑がかかる可能性は複数存在します。あとはいかに容疑をクルーメイトになすりつけられるかが重要な要素になりますね。ここは3人以上の死人を取って白目に行動します。しかし主、クルーのタスク待ってるの暇じゃありませんか。停電してどこかキルしに行きませんか。おっと、会議になったようですね。さすがに相方もキルできなかったようですね。インポスターとしては全然ナイスではないですけど、クルーとして振る舞いましょう。主が尊敬するアモングアスのプレイヤー様もクルーなら死体でなかったことに喜ぶべきだとおっしゃっていましたしね。一人落ちて9人にロー、まだ誰も死んでおらずフラットな状態。ここからどう攻めるか少し考えておきます。タスクの進捗状況は1/4。サボタージュと会議を差し挟めばまだまだ焦る状況でもない。ま、焦らずじっくりと行きましょう。言わせておけばいいんですよ。これから起こる主の策略に彼らがついてこれるか見ものですね。さて、次のターンはさすがにキルしておきたいですね。まずはドアを閉めて遅延。黄緑、タンが近くにいますね。どっちか右に来るかな。ち、水色がいたか。いなければキル取ってやろうと思ったのに。上に行くのか、クルーなんだろうけどあまりクルーっぽくない動きするな、水色。ここで停電。あ、直されたか。ここまで来たし一応お腹をチェックしておくか。左にいるのがピンク、紫、水色か。黒も来たな。どこまで死人取れてるかわからないが、この時点で紫をキルすることを試行中。実行。あとは急いでピンクに合流しに向かいます。下回りからのメッドベイはクルーの心理的に入りづらいと思うので、カフェ、アドミンあたりまで向かいます。予想通りカフェにいました。アドミンまで向かうのは織り込み済み。あとは自視点からピンクに隠し路を出して勝手にラインを構築します。もちろんそこを二郎で見られることも想定の範囲内です。ところで主、黒キルしないんですか。はあ、キル意欲の低い方ですね。
相方さんもキルしてくれたみたいですね。ここから重要になってくるのは、クルーがどこまで情報を持っているか、こちらからどこまで情報を操作できるかが勝負の分かれ目ですね。予定通りピンクに白を出し、隠し路ができたとクルーに思わせます。これが言い出せる状況として、ピンクに会うまでの道中、左で誰とも視認されてないからこそです。普通なら視認されていないからこそ疑う位置になるべきところが、ピンク視点、自分に白を出してくれる私を黒には見えづらくなり、またクルー視点は確定しろか、黒のラインつなぎに見えてくるはず。黒は結構冷静に分析できるみたいだな。左からのコード、アドミン情報、自視点の白出し、これで白目には見えるはず。タンが言ったピンクの行動、キルを警戒しての行動なんだろうな。クルー視点だと怪しく映るが、ピンクの発言自体に矛盾がない限り、私の発言にも信憑性が少なからず出てくるはず。あとはクルーに勝手に怪しんでもらうとしましょう。左の紫の話だけになっているので、白のキルに関しては全く触れられていませんね。いいことです。黒は左の情報を出してきていますね。最悪私とピンクの二郎まで考えているまでありえます。まあ本当は私と白の二郎ですが、主、どの人物を優先してキルしますか。なるほど、黒が優先順位が高いのは同意です。しかしピンクが次点なのはなぜですか。なるほど、人狼でいうところの漂白紙ってところですかね。あとはどこでキルを取りに行くかって感じだな。幸いタスクの状況もまだ3分の1ある。状況を見つつキル取れそうな人物を探すか。黒はやはり警戒して私とピンクからは距離を取ったな。この状況アドミン偽装も難しそうか。無理だな、だがまだ手はある。偽装が無理ならクルーの口から事実を話させればいい。ここからの行動よく見ていてほしい。アドミンに2人から3人いた。そして停電、黄色、黒がエレクトリカルに来ていた。そして黄色がストレージした。アドミンを見ているなら必ず様子を見に来るはず。ここで待ち伏せる。さあアドミンを見てこい。よし来た。まさか黒が来てくれるとは。これわかったな。クルーから発見してもらいたいので、あえてサボタージュは O2 を鳴らす。よし、カメラもついていない。
誰かカメラ見ていたか。だが下から来るときはついていなかったはず。予定通り発見されたな。アドミン見てからの発見も計画通り。ここで O2 直したことを話し、あえて黄色と直したと嘘をつく。そうすることで実施点は視認間違いをして黄色の行動順序を話題に上げる。ナイスフォロー。ここまで来ればあとは勝手にクルーが黄色を怪しんで6人にローなら釣らざるを得ない状況。私の仕事も終わりだ。すっとぼけて黄色を釣っちゃいますかね。しかし主、よく考えましたね。そうか、ピンクを切ったら右の私と白のローラーになる。なるほど。どういうことですか。ま、目の前にあるならやりますかね。サクッと。言いたいことは分かりましたけど、それって賭けですよね。はっ、この人ギャンブラーだわ。そうみたいですね。こちらとしてはカメラに映らない下回りを黄色が移動してて、なおかつ発見直前でストレージでピンクと黄色がすれ違っているのはかなり好都合。完全に浮き位置になっていますね。こうなると黄色水色のニローラインにも見えてくるんじゃないかな。だよね。私がクルーでも黄色水色のどちらかは釣っておきたいって気持ちになる。ああ、善良なクルーを釣るのは心が痛む。主は心が痛まないのですか。この人、クズだわ。最後のキルは相方に譲ってあげたいけど、タスクもあと少しで完了しちゃうんだよな。というわけでキルクール明け次第すぐキルします。はい、というわけで今回は無事インポスターに生存での完全勝利で終わりました。いかがだったでしょうか。これからもアモングアスなど動画を配信していきますので、よかったらチャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。主、性格直した方がいいですよ。